早く二人きりになりたいというのはわがままだろうか。皆も祝福してくれている。今日の喜びを忘れず共に歩んでいこう。よくぞ決断してくれた。私の才、お前との未来のために捧げよう。こうなることは最初から決まっていました。共に幸せになりましょう。お前とならばどこまでも進めるだろう。一生俺のそばを離れるなよ。俺の胸は感動で打ち震えている。本当にお前と夫婦になれたのだな。慕る者を愛する者を守るべし。それがしの武の全てそなたに捧げん。この年で妻をめとることになろうとは、喜びもひとしおというものよ。君と私、二人で美しい調べのような時を紡いでいこう。こんな素敵な嫁さんをもらったんだ。少しは真面目に生きてみるか。共に歩む道は平坦ではなかろう。だがいずれ天下の頂点を見せてやる。今日からお前はわしのものじゃ。存分に可愛がってやるぞ。辛い思いはさせん。ずっと俺のそばで笑っていろ。
皆がお前の晴れ姿を見ているな。堂々と胸を張るがよい。これよりは名族縁本所の妻として恥ずかしくない振る舞いをするのだぞ。よく俺を受け入れてくれた。お前ほどのものをめとれるとは、俺は下方者だ。絶対幸せにしてやっからな。いつまでも俺についてこいよ。もう一人じゃない。我嬉しい。お前さんは大鳥の翼だ。一緒にいりゃ天高く飛べそうな気がするよ。なんとまばゆい。そなたこそ試練に耐えた我への典型であろう。おめえが隣にいてくれりゃ、わしはどんなことでもやってのけるぜ。